なんもない。ない。何やの。始まりましたね、金太さんの鳴き声が。さっきおやつ食べたばっかりでしょ、あんた。勘違いが勘違いを呼んだ。勘違いが勘違いを呼んだやん、金太。ねえ、金太。ごっこだ。もうご飯じゃないんだ。ただ金太が泣いてるだけなんだ。ね。だいたいね、筋トレの準備をし始めると泣くんですよね、金太は。ね。めっちゃゴロゴロいってんな。リコさんね。どう